は豊富なアルコール類もございます。こんなんや。地酒、焼酎、生ビール。毎回お会計並ぶんで大人がいい。四国カルストの前の UFO ライン頂上まで来ました。めっちゃ天気よく絶景です。はい、四国カルスト初めてやってきました。この子で姫鶴荘宿泊できるか調べたんですけど、やっぱりいいシーズンはいっぱいみたいです。カルストコーヒー飲んでみます。カルストコーヒーおすすめらしいです。
昔原付2種でしまなみ海道来た時以来フェリーに時間があったので寄ってみました。大島の展望台です。太陽沈みゆく。